いつもは税関のイメージキャラクターとして広報の仕事をしているカスタム君ですが、今日は税関の仕事を体験するために待機しているようだね。カスタム君、こんにちは。カスタム君、通関の仕事をするんだって。頑張ってね。場所変えようか。通関部門では海外から輸入された貨物や輸出された貨物について輸出入者から提出された書類を審査して、法令が正しく守られているかや適正な価格で申告されているかなんかを確認してみる。輸入される全てのものには税番っていうのが割り振られていて、物ごとにそれぞれ税率っていうのが決まってんねん。場合によっては物がどこで作られたかによって税率が変わってきたりすることもあるから、この通関審査ではいろんなことを確認せなあかんねんな。申告された貨物があるから、カスタム君にもちょっと審査業務やってもらおうか。この貨物はでんぷんやね。でんぷんの中にはカスタム君の好きなパンに使われてるものもあんねんで。じゃあこのタリフっていう表の中からでんぷんの税番を探してもらおうか。あ、そうそう、そこそこ。カスタム君、ゲットアウェイ。でもな、でんぷんは加工されたかどうかで税番が変わってくるんだ。税率も違うねん。じゃあちょっと分析部門に調べてもらおうか。申告が適正か、あとは不正薬物がないかを確認するために分析してんねん。カスタム君近いな。今日はデンプンの分析依頼が来てるから実際にやってみようか。じゃあまずこの白衣着てみてくれる？やっぱり無理やな。じゃあ今から顕微鏡で実際にデンプンがどうか確認するな。十字が見えるはずやから探してみて。この十字が見えることでこの申告がデンプンっていうことが分かんねん。じゃあ
次は全部の加工具合を分析するな。次の分析で使ったらこのタスクも取れる。じゃあついてきて。じゃあ次は全部がどれぐらい加工されているかっていうので色変わるから取ります。色変わってるな。で今回の結果からこの澱粉が加工されてないことが分かる。カスタム君、コンテナ検査センターへようこそ。これはね、大型 X 線検査装置って言うんだよ。カスタム君も街中で大きいコンテナが走ってるの見たことあるでしょう。あのコンテナを丸ごと一本これで X 線で検査できる装置なんだ。じゃあ今から中で詳しく説明するから一緒に中行こうか。行こう。じゃあカスタム今あのコンテナ検査装置の中に入ってきました。で税関が検査をしようとするトラックはこのままトラックごとコンテナと一緒にこの機械の中に入っていく。カスタム君こっち向いて。コンテナはこの中 X 線検査装置の中にこのまま中に入っていく。大きいでしょ。この検査装置はコンテナだけじゃなくてバスとか大きな船とかも検査できるんだよ。ちょうど今バスが検査できたからカスタム君検査してみない？どうしたん？カスタム君びっくりして何かあったの？うわ、むっちゃやばいの映ってるやん。カスタム君早くバスのとこに中検査しに行こう。ヘルメットかぶって行くで。どうしたんやカスタム君、なんか見つけたんか？わ、白い粉やんけ。ちょっとこれ検査しようか。カスタム君が見つけてくれたこの白い粉、覚醒剤かもしらへんから今からこの試薬を使って仮鑑定、仮の検査をしようと思うね。カスタム君やってみる？うん。3つ試薬種類があるんやけどこの中に白い粉を入れんねん。で反応させて赤色、青色、透明になったらこれは覚醒剤や。ほなカスタム君ちょっとやってみようか。カスタム君、外国貨物がどのように国内に輸入されるか分かったかな？